こんばんは、子供のまーちゃんです。お布団についたかな？待ってるかな？じゃあ、今日も寝ながら聞いてね。頭の良くなる朗読をするよ。今日は、昨日の桃太郎の続きをするね。おばあさんは桃を拾い上げて抱えて家へ帰りました。おじいさんが桃を切ろうとすると、桃はポンと二つに割れて、おぎゃーおぎゃーと赤ちゃんが元気よく飛び出しました。おじいさんとおばあさんは桃の中から生まれたこの子を桃太郎と名付けました。おばあさんは桃を拾い上げて抱えて家へ帰りました。おじいさんが桃を切ろうとすると桃はポンと二つに割れて、おぎゃーおぎゃーと赤ちゃんが元気よく飛び出しました。おじいさんとおばあさんは桃の中から生まれたこの子を桃太郎と名付けました。春興暮光年、春眠暁を覚えず諸々丁重を聞く。やらい風雨の声、花をつること知る多少。春行暮光年、春眠暁を覚えず諸々丁重を聞く。やらい風雨の声、花をつること知る多少。春の動物を読んだ俳句。叱られて目をつぶる猫、春どなり。久保田万太郎。青がえる己もペンキ塗りたてか。芥川龍之介。春の動物を読んだ俳句。叱られて目をつぶる猫、春どなり。久保田万太郎。青がえる己もペンキ塗りたてか。芥川龍之介。夏の明け方に読んだ短歌。五徳大治の
左大臣。ホトトギス。泣きつる肩を眺むれば、ただ有明の月ぞ残れる。夏の明け方に読んだ短歌。五徳大寺の左大臣。ホトトギス。泣きつる肩を眺むれば、ただ有明の月ぞ残れる。眠くなってきた。もう寝たかな。じゃあ、まちゃんも寝るよ。いい夢見てね。今日は楽しい夢を見るのかな。じゃあねー。